見守られ、そして良き友人に支えられ、人生を歩んできたことを実感できる一日となりました。そして、先生のお父さん、お母さん、おばあちゃんに温かく見守られ育った優子さんと、今日この日より一夫婦としての門出を迎えることができました。まだまだ未熟な私たちですので、皆様方には今後とも今までと変わりなくご指導、ご鞭撻のほどよろしくお願い申し上げます。また、この素晴らしい会場をお貸しくださり、協力していただいた迎賓館の関係者の方々、大変感謝しております。司会者の吉田さん、淡々と、楽しく私たちの式を進行していただき、ありがとうございました。そして、プランナーの皆さん、いろいろ無理難題を言って迷惑をかけたと思いますが、今日このような式を挙げられ、とっても、ありがたく思っております。最後になりましたが、皆様のご健康とご多幸をお祈りいたしまして、2人からのお礼の挨拶とさせていただきます。本日は誠にありがとうございました。